ちょっと疲れちゃったね。仮想世界だと本当は疲れないのにね。精神的な疲労がそう感じさせてるのかな。キリト君は大丈夫？その様子だとまだ元気そうだね。ここで寝るたび、私が今夜は一緒に過ごしたいって言ったことを思い出す？もう、それを言うのはやめてよ。恥ずかしかったんだからね。勘違いして言っちゃったことは後悔してないよ。あのおかげで、今、キリト君とこうしていられるわけでしょ？だから、キリト君だって、私の勘違いに感謝してくれないとね。ちょっとだけ、横になる？私のおしゃべりには付き合ってね。最近、二人きりの時間って作れてなかったよね。クエスト攻略もたくさんあったし、学校も忙しかったし。だからこそ、キリト君パワーを補充しておかなくちゃ。ね。今は、私だけを見てて。うん、それでいいよ。嬉しい。その瞳、好きだよ。ずっとこうしていたいな。何？何？静かな夜だね。その瞳、好きだよ。静かな夜だね。何？静かな。キリト君の顔、現実と少し変わってきたかもね。大人になった、成長したってことだと思うよ。こっちのキリト君の顔は、前と変わらないもの。どっちの君も、好きよ。こうして寝室で、ゆったりと過ごすのも悪くないね。冒険したり、現実で学業に勤しんでたりすると、何かと忙しいもんね。こういうのを癒しっていうのかも。これからもこういう時間を二人で作っていければいいね。
ここで寝るたび、私が今夜は一緒に過ごしたいって言ったことを思い出す？もう、それを言うのはやめてよ。恥ずかしかったんだからね。勘違いして言っちゃったことは後悔してないよ。あのおかげで、今、キリト君とこうしていられるわけでしょ？だから、キリト君だって、私の勘違いに感謝してくれないとね。でも、キリト君、今日はすごく疲れたって言ってたよね。ちょっとだけ、横になる？私のおしゃべりには付き合ってね。最近、二人きりの時間って作れてなかったよね。クエスト攻略もたくさんあったし、学校も忙しかったし。だからこそ、キリト君パワーを補充しておかなくちゃ。ね。今は、私だけを見てて。うん、それでいいよ。嬉しい。静かな夜だね。その瞳、好きだよ。なんかほっとするよ。変なところは映さないでね。なんかほっとするよ。キリト君の顔、現実と少し変わってきたかもね。大人になった、成長したってことだと思うよ。こっちのキリト君の顔は、前と変わらないもの。どっちの君も、好きよ。こうして寝室で、ゆったりと過ごすのも悪くないね。冒険したり、現実で学業に勤しんでたりすると、何かと忙しいもんね。はぁ、こういうのを癒しっていうのかも。これからも、こういう時間を二人で作っていければいいね。